持てる力の限りを尽くした彼と、そして9人の仲間のことを。第三野球部ははっきり言って落ちこぼれなんです。どうでもいい存在なんです。ほら早く舐めろ。ダメよアスナル君。舐めろって言ってんだろ。何騒いどるか。それからこの機会に言っておくが、第三野球部は1ヶ月後に解散する。なんでですか。選手たちの士気をそぐようなクズを残しておいてもチームのプラスにはならん。それだけだ。ひどい、あんまりだわ。試合させてください。どうせ解散するんだったら一度でいいから試合させてください。僕たちだって野球をするために入部してきたんです。お願いします。いいだろう。最後の花向けに一軍と試合をさせてやろう。その試合で俺たちが勝ったら。勝ったらその時はお前らが一軍だ。甲子園経験者の海道さんを監督に迎え、私たちは来る日も来る日も猛練習を続けた。その息だ。そしていよいよ一軍との試合の日を迎えた。私たちは練習の成果も出せず、一軍の打線に翻弄された。これが終わったらすぐシートバッティングを始めるぞ。はい。これでゲームセットってわけか。結果も見ずにグラウンドを出るなんて監督らしいや。カイドウさん、頼みます。アスナロー、よくやったぞ。お前の努力は無駄にはせん。カイドウか、厄介なのが出てきたな。だが今じゃ俺だって一軍のエースだ。お前なんかに打たれてたまるか。主役になるのは俺たちだ。おっと、カイドウ君の打った球はぐんぐん伸びる伸びる。入るか。入った。ホームラン。カイドウ君のホームランが出た。勢いに乗った第三野球部は続く5回の裏に一気に打線が爆発した。そして三塁打のカイドウさんを塁に置き、6番の小西君が。お前らまで。あ、危ない。俺はデブだな。すごいわ小西君、カイドウさん並みのパワーよ。おい京本、落ち着け。うるせえ。これが落ち着いていられるか。この一打で冷静さを失った京本さんは。
けないんだな。センター前の痛烈なヒット。白石弟も自らも生きる絶好のバント。そして厚野郎君も執念の内野安打。波に乗った私たち第三野球部はさらに5点を追加し10対7と一軍に迫った。勝つのは俺たちだ。そして9回裏ツーアウトから白石兄弟が出塁し厚野郎君へとつないだ。続いて2点目。あのホームベースを踏めば同点だ。どうしてなんだろう。どうして僕はいつもクズなんだろう。ここまで来るのよ、アスナル君。君はクズなんかじゃない。君は立派な勇気ある男の子よ。誰も君を笑ったりしないわ。だからここまで来るのよ。アスナロ君、もう少し、もう少し。よし、頑張れアスナロ。頑張れフロンターレ。アウト。ゲームセット。監督さんよ、これで約束通り第三野球部は解散。これが答えだ。え？超えんのか。こんなすごい拍手を受けるチームを解散させるわけにはいかんだろう。整列だ。は、はい。私たちはしばらくグランドを離れることができなかった。そして沈んでいく夕日がまるで朝日のように私たちの目に映っていた。一軍から再試合を挑まれた第三野球部は千葉県屈指の名門銚子工業に練習試合を申し込んだ。この試合からマネージャーになった私の代わりにいとこの達郎くんが9番目の選手として加わった。いや素敵。打った大きい大きいホームラン。銚子工業の控え投手を打ち崩し2回の表3点を入れた第三野球部はついに銚子工業のエース桑本くんを引っ張り出した。アスナロくんの最大のライバルとなる桑本聡である。球をよく見てシャープに叩く。ここだ。しかし7回の裏、疲れが見え始めたアスナロ君に銚子工業の打線が襲いかかった。おい早く来い。三塁二塁ランナー帰って3対3の同点です。うわー
アウト！ガッツプレーで逆転を食い止めた第三野球部は絶好調の桑本くんに対して反撃に転じた。見えた、当てた。な、何？どけ！やろ！セーフ！ぺい！俺が取る！一塁二塁オールセーフ！なんとしても食らいついていくんだ、なんとしても。あのチビ足怪我してんのか。だがよ、おめえがそういう目をしている限り手は抜かねっぺよ。120% で勝負だっぺ。何この構えは、一本足、しかもタイミングドンピシャ。あっと日の出るような弾丸ライナー。なあ、惜しい、当たりが良すぎた。しかし長打コースだ、勝ち越しは間違いないぞ。レフト、ショートを中継して一塁でさせ。アウト。おっと、アスナロ君の打球はレフトフェンスを直撃しながらヒットにはなりません。スリーアウトチェンジ。第三野球部無得点です。オラの玉が、オラの玉が打たれた。このオラの玉が。バットを握る位置が違っていますよ。そうだったよな、チビ。すっかり忘れていたっぺよ。よく考えたら、これはチームが勝つための握りの位置だ。だがよ、おめえとの勝負に勝つための握りは、確か。確か、こんくらいだったっぺかな。はい、そのくらいです。バックスクリーンに叩き込んでやる。それじゃあ僕はキャッチャーミットに叩き込んでやる。おい、行くぞ。これが最後の一球。決まったっぺ。場外にぶっ飛んで消えちまったっぺよ。取った、やった。銚子工業との引き分けを勲章に、第三野球部はいよいよ一軍の座をかけて再試合に臨んだ。試合は両軍のエース、アスナロ君、京本さんの投手戦で始まった。特に京本さんは前の試合で使わなかったプロ級のスライダーを駆使し、第三野球部打線を翻弄した。6回にも甲子園で相手校を震え上がらせた伝家の宝刀プッシュバント作戦で1点をもぎ取った。それに対し第三野球部は高橋くんのガッツプレーなどで失点を最小限に食い止めた。小西、ここだ。5
回の裏には達郎くんが編み出したスライダー攻略法で京本さんから2点を奪い一歩も引かなかった。バッター桜井くんうまくおつけた。オーライオーライしかしグランドを知り尽くしている桜井さんの風を利用したホームランにより第三野球部は絶体絶命のピンチを迎えた。えっ、うわストライク2。さゆりさん、大道さん、あなたは卑怯です。なぜ勝負を避けるんですか。なぜ堂々と勝負しないんですか。私、みんな知ってるんです。自分の手術代がどこから出ているのか。そのお金のためにカイドウさんがお父さんを殴ったことも。男なら胸を張って戦ってください。鬼頭監督の娘さゆりさんの一言でカイドウさんはよみがえった。やったおお、やりましたね、カイドウさん。次は僕の番です。熱戦は3対3のまま延長に突入。アスナロ君、京本さんの行き詰まる投げ合いも17回の裏、ついに決着がつこうとしていた。行くぞ、アスナロ。打ち取った。このタイミングじゃダメだ。おっと、まさかり打法だ。うわっ、ちゃーん。昇格した。でも第三野球部の伝説はまだ始まったばかりだ。京本さんが野球をやめると言い出した。どうして。次回名門第三野球部、三軍のユニフォームは僕たちの汗と涙の勲章。どこに泊まってきた。なんだ、優子か。言わないと撃つわよ。バン、やられた。
実は昨日の晩さゆり君が熱を出してな。え、野球を見に行った疲れが出たんだろう。それで大したことはない。ま、あんなすごい試合を見せられれば誰だって興奮して熱も出るさ。私病院へ行ってくる。やめとけ、今ぐっすり眠っているところだ。看病は鬼頭さんとカイドウ君がいるから大丈夫だ。え、カイドウさんも？それよりお前の方こそ今朝はやけに早起きだな、アスナロ君か。何よ。押しかけ女房もほどほどにな。変なこと言わないでよ。マネージャーになって体がなまっちゃったからジョギングをしようと思っただけよ。あ、そう。もう。すまん、起こしてしまったようだな。私の方こそ熱なんか出してごめんなさい。いや、カイドウが来てくれたんで助かったよ。カイドウさんもずっと？ああ、帰れと言ったんだが全く頑固なやつだ。ん？お父さんの目とっても優しい。私が倒れる前の優しい目に戻った。監督がいねえんだよな。甲子園に行くには監督が必要なんだよな。監督ならそこにいます。昨日のお父さんとても素敵だった。何度も見た甲子園での試合よりずっと素晴らしい試合だった。そうか。あんなにお父さんとぶつかり合っていたカイドウさんや第三野球部のみんながお父さんを監督として迎えてくれたんですもの。私とても嬉しかった。しかしお前のアメリカでの手術が先に伸びてしまった。私のことなら心配しないで。熱だって下がったしもう大丈夫よ。私も頑張るから。お父さんはカイドウさんや第三野球部のみんなを甲子園に連れて行ってあげて。それが私の何よりの薬よ。さゆり。連れて行くさ、必ず。第三野球部の連中こそ甲子園が似合う。ちゃん、どうしたの？こんなに早く。アスナロ君、まだ寝てるんでしょ？ええ。だろうと思って、手伝いに来たんです。ああ？こんなところで寝ちゃって。何があったか知らないけど、昨夜学校から帰ってくると、ボールお父さんの写真の前に置いて泣いてるのよ。あの子、父親が死んだ日からどんなにいじめられても私の前では絶対に涙を見せなかったのに。嬉し涙です。きっとアスナロ君たち桜高野球部の一軍になったんです。そのためにアスナロ君とっても頑張ったんですよ。ほんと無口なのよ、あの子。死んだ父さんそっくり。今時流行んないわよね。そんなことありませんよ。無口でも素敵な人っていると思います。優子ちゃん、おばさんね、前から優子ちゃんに聞きたいと思ってたことがあるの。何ですか？優子ちゃん、どうしていつもアスナロに好意を寄せてくれるの？覚えてます？おじさんが山で遭難した日のこと。ええ。私とアスナロ君が
小学校に入る前だからもう10年以上も前ですよね。アスナロ君、お通夜の間ずっと泣き続けてた。あの晩、お通夜が終わってアスナロ君がいなくなってみんなで大騒ぎしたことがあったでしょ。ええ、確かアスナロを探してきてくれたのは優子ちゃんだったわね。あの時言わなかったけど、アスナロ君どこにいたと思います？さあ、桜高校の裏のアスナロの木のある丘。ええ、そう。あそこには父さんと三人でよく登ったわ。アスナロは小さい頃から病弱で体を鍛えなくっちゃって父さんが毎日のように連れてったの。途中で泣き出すアスナロに、男なら歯を食いしばって頑張るんだって励ましてたわ。あそこはお父さんとの思い出の場所だったんですね。だからあの時あそこで素振りをしていたのね。素振り？ええ。アスナロ君、みんな心配してるよ。帰ろう。いやだ。アスナロ君、これからは僕が父さんの代わりなのに、僕泣き虫だから、僕体の中から泣き虫を叩き出すんだ。出て行け、泣き虫、出て行け、泣き虫、出て行け、泣き虫、出て行け。なぜだかわからないけど、あの時以来アスナロ君がくじけそうになったら励ましてやろうってそう思ったんです。ありがとう、優子ちゃん。あ、いけねえ。ごめん、母さん。おはよう、アスナロ君。優子さん、店の方は優子ちゃんが手伝ってくれたからもう済んだわよ、アスナロ。どうも。すぐ朝ごはんの支度をしてあげるから、アスナロ君は顔を洗ってきなさい。え？でも時間が。え？ああ、もうこんな時間。おばさん、じゃあまた。ほんと、いいコンビね。存在だった一軍のロッカー室だけど、だけど今日からは俺たちのものなんだ。うわ、このドアの感触とっても気持ちいいのはなぜなんだ。それは今度俺たちが一軍になったから。イエーイどれ、一発中を覗いてやろうかい。第三野球部小西様のご入室だ。ゴー、おー、あー、憧れの縦島、一軍のユニフォーム。でもなんかこういまいち、あん、しっくりこないような。そうか。大変だ。大変だ。おう、石井、お前のユニフォームもあるぞ。ほら。それどころじゃないんです。
僕たちの部室が、第三野球部の部室が壊されてるんです。お願いです、やめてください。よっ、やった。お願いします。ここは僕たちにとってとっても大切な場所なんです。と言われてもね。ああ、俺たちは依頼された仕事をしているだけだよ。さあ、邪魔だからどいたどいた。こうなったら理事長に直接掛け合うしかないんだな。ああ、行ってみるか。ああ、僕も行きます。私も。ユニオン、こら、危ないから近づいちゃダメだ。ない。あのユニフォームは、グラブやミットはどうしたんですか。カイドウから聞いたんだが、お前学校辞めるって本当か。監督がお前のことはこの俺に一任するって言ったんだ。ああ、やめるさ。そして野球もな。え、京本、なぜ野球までやめなきゃならないんだよ。二軍に落ちてもいいから野球を。俺たちの夢は何だ、桜井。甲子園。そうだ、甲子園だ。だがもう一軍じゃない以上、甲子園は遠く手の届かないものになってしまった。俺たちは今年3年だ。だからもう無理なんだよ、甲子園は。だったら俺たちと一緒に行かないか、甲子園に。お前の野球への情熱をこのまま消してしまうのはもったいないんだ。俺たちと一緒に野球をやろう。悪いが、俺はお前たちとの試合で全力を尽くした。もう未練はない、京本。だから何が不満だと言うんだね。君らには贅沢すぎるほどの一軍の物質を与えたんだぞ。でも僕たちはあの物質が好きなんです。贅沢な物質なんていりません。バカ言っちゃいかんよ。甲子園を目指そうという一軍に三軍のボロ小屋を使わせては名門の我が校のメンツが立たん。僕たちは学校のメンツのために野球をやってるんじゃないんだな。何事ですか、理事長。燃やした。ああ、燃えるものはみんな燃やしちゃってくれってことだったんでね。あれ、大変だ。そうじゃないかね、紀藤君。一軍なら一軍らしく、一軍の部室で一軍のユニフォームに誇りを持って戦うべきだろう。いいえ、僕たちは三軍のユニフォームの方に愛着を持っています。いつまでもそんなことを言っとらんで。三軍のユニフォームは早いとこ焼却してだな。焼却。そう、三軍の赤をきれいに落とし、新たな気分で晴れてだな。こら、またん、返せ。なんだ君たちは。無事だ。何を燃やした。汚いボール2、3個と、それから紙くず、それからそれだけ。それだけ。おう、ユニフォームは全部あるよ。スパイクもグラブもみんな無事だ。小西くん、アスナロー、僕のユニフォームだ。僕のグラブだな。僕のスパイクも。よかったな、本当よかった。バンザーイ。理事長、見ましたか。彼らにとってかけがえのないもの、三軍のユニフォームは汗と涙が染みついた彼らの勲章なんですよ。はーい、
海道さん、石井くん、無事でした、ユニフォーム。みんなの道具も。これなんだよな。あ？俺たちが負けたわけさ。今でも一人一人の力を比べれば、奴らより我々の方が優れているとは思う。しかし、たかがユニフォームのために、俺たち、あんなに懸命になれるか。京本。いやー、やっぱりピタッとくるぜ、僕のユニフォームちゃん。お前のは特別サイズだもんな。あら、そのユニフォームは。え、ああ、さっき部室のロッカーに一着だけ残ってるの持ってきたんだ。胸のとこに名前が書いてあるんだな。あ、本当だ、京本。なんで京本さんの名前が。このグラウンドともお別れだな。ストライク。京本さん。京本さんは本当は野球を続けたくてしょうがないんでしょ。自分に嘘を言って我慢しているだけなんでしょ。お前に何がわかる。お前に俺の気持ちが。わかります。これがその証拠です。それをどこで。京本さんも元は第三野球部だったんですね。僕たちと同じ第三野球部だったんですね。その通りだ。俺は他の選手と違ってスカウトされてこの学校に来たわけじゃない。お前らと同じ三軍から這い上がってきたんだ。苦しかった。あの頃は毎日毎日もがき苦しんでいた。だがいつの日か一軍になることを夢見て、俺はだから京本さんは野球をやめるなんてできはしない。三軍の頃のことが京本さんの胸の中に残っている限り、京本さんはこんなことぐらいで野球をやめる人じゃない。僕たちと一緒に野球をやりましょう。そうよ、私たちと一緒に野球をしましょう。本当の自分の心に素直になって。俺と、この俺と。はい、一緒に野球を続けていきましょう。今まで他人を蹴落とすことばかり考えていた。そんな俺と一緒に野球をやろうなんて。こいつら。一緒にやろうよ、京本さん。やりましょう、京本さん。これで決まりだな、京本。やろうぜ、一緒に。野球部は新たに京本さんと桜井さんを加えて甲子園への第一歩を踏み出した。ついに僕たちは甲子園への第一歩を踏み出した。次回名門第三野球部県大会開幕、主役は僕たちだ。4月になり、私たち第三野球部のナインは海道さんが3年に、アスナロ君たちは2年に進級した。小西！
西、ボケっとしてるんじゃない。武士の情けっていうのが寝るかよ。おお、取ったか。こんなところを彼女にでも見られ。結構痛そうね。大丈夫かしら。チキショー。おりし、マックホームだ。よし、その調子だ。次、内野。踏み込みが甘い。一軍に昇格した第三野球部は紀藤監督の指導のもと、甲子園の県予選に向かって今まで以上の猛練習に励んだ。さんと桜井さんが第三野球部に加わり、チーム内にいい意味での緊張感ができた。アスナロ君も絶好調。そして梅雨も過ぎて、あの暑い夏の日差しが私たちの背中を照りつけ始めた頃、待ちに待った全国高等学校野球選手権の地方予選が始まろうとしていた。それではまず第1シード4校の抽選を行います。桜高校、銚子工業、黒潮商業、奈良与野高校の代表は壇上に上がってください。 おい、桜高校 A ブロック A、銚子工業 A ブロック B。 同じブロックだ。かなり練習がきつそうだな。まあな、なんせ監督が名前の通り鬼みたいな人でな。後の連中もみんなこんな風なのか。まあな。おいおい、練習のやりすぎで出れなくなるんじゃないだろうな。準決勝で必ず会おうな。負けるなよ。ん？こいつ。あの桑本さんは来ていないんですか。ん？ああ、あいつか。あいつは今抽選会どころじゃないんだ。え？おっと、俺も練習があるんだ。この辺で失礼するぜ。ん？アスナロ。あ、はい。桑本に会いたければ準決勝まで勝ち進んでこい。どんな桑本か知りたければな。じゃあな、今年の県予選は面白くなりそうだぜ。一体どんな桑本さんが。俺たちは2回戦からか。去年一軍が甲子園行ったおかげさ。最初に当たるのは去年の実績から利根川校だろうな。いや、海道君、時間通り来ましたよ。ん？おい、高校野球の取材だぜ、あれ。雑誌とかにも載るのかな。で、どんな感じ、今年の賞賛は。やはり当面は銚子工業が最大の強敵ってとこかな。賞賛も何も、一つ一つ全力で戦うだけですよ。自信はあまり。めてめて、殊勝なこと言っちゃって。去年の甲子園ベスト4が。いや、ベスト4とか甲子園出場とか関係ないっすよ。うん、まあいいや。で、
あとの一軍ナインのコンディションはどうかな。僕たちがその一軍でーす。なんだこいつらは。ですからね、僕たちがその一軍なんですよ。そうそう、何でも聞いてください。冗談するよお前ら。いや、本当にそいつら一軍なんですよ。ユニフォームは前のままですが、今年は三軍が桜高の代表として県予選を戦うんです。前のままって？俺たち去年まで三軍だったんですよ。そう、一軍をかけて試合をやって勝った方が代表ってことにして。俺たち第三野球部が勝っちゃったの。ふざけてんの？二軍より下の？マジ？じゃあそういうことで。そういうことでじゃねえよ。くそー、なんだよあの態度。バカ野郎、お前んとこの新聞なんかもっとってやんねえぞ。この第三って文字はな、俺たちの心意気ってやつなんだよ。まあそう怒るな。だってあいつら甲子園か。黒潮商業、エース左腕桑本を筆頭にスラッガー指宿か。どこの新聞も載ってるのは銚子工業のことばかりだぜ。俺たちのことは、あったあった、桜高赤信号、去年の甲子園ベスト4も今や影薄し。信号機か俺たちは。なんて新聞だ、東日？東日新聞っつったらほらあいつだぜ。あいつか。ちくしょう。まあお前らを見たらそう思われてもしょうがないよな。いや、やめろよ。何をしてる、出番だ、行くぞ。忘れ物はないな。どうも紀藤監督、ちょっと2、3質問は。出番ですので。出番ですので。出番ですので。出番だよ。相当嫌われたみたいだな。相変わらずインタビュー嫌いだね、君んとこの監督は。知ってて聞いたんですか。いや、聞きたいのはあの人じゃなくて君にね。俺に？あの後気になってね、例の一軍と三軍の試合いろいろ聞いて回ったよ。再戦だってこと、延長18回もやったってこと、波のやつがまぐれでそこまでやれるか、去年の甲子園相手に。おまけに彼らのことを調べたが何にも出てこない。リトルリーグ、中学野球、その他の野球関係全てをだ。何者だね彼らは。三軍ですよ。プレープレーサークル、頑張れ頑張れ第三、頑張れ頑張れ第三。それ私からお前たちに言えるのはただ一つ、先のことは考えるな。今は目の前にいる相手に全力でぶつかっていけ、それだけだ。行くぞ。あー、桜高のユニフォームを見たが、奴らはこの前まで三軍だったそうだ。あいつらは去年の桜高じゃない。よし、勝ちに行くぞ。勝つ、おっちゃん血抜きで頑張れたよ。え、母ちゃん骨は拾ってあげるからね。奥さん、納骨はぜひうちの寺に。なんてこと言うんだい。
元気でもないよ。母ちゃん苦しい。こんな試合なのに記者席が満員とはね。ま、腐っても耐えなんですかね、桜子は。まあな。しかし桜子も今年は初戦敗退か。まあ三軍じゃしょうがないか。ちょっとそれどういう意味ですか。え、第三野球部は必ず勝つわ。試合も見ずにそんなこと言わないでください。そうですよ。あ、いや、その別に悪気は。困ったな。プレイボール、アスダロン頼むぜ。軽く初戦突破だぜ。行きます、カイドウさん。来い、アスダロン、みんなをあっと言わせてやろうぜ。ストライク！ストライク2！あれが！ストライクバッターアウト！三軍の投手が投げる球か！ストライクバッターアウト！三者連続三振。なんてシュアなバッティングなんだ。速い。なんて速さだ。おそらく今大会一の俊足コンビだ。それにあの見事なバント。なんだありゃ。島さん、あれ見てくださいよ。あれ、あのバッター。なんだあの構えは。それよりあの握り。あんな握り方でシャープな振りが。達郎君はね、右でも左でも打てるテニス打法なの。え、テニス打法。彼去年までテニス部だったの。じゃあ野球はやったことが。島さん、カイドウです。去年より構えが大きくなっているぞ。ほらほら、さゆりさん、カイドウさんよ。満塁ホームラン。まだまだ。一本足。持ってないか。運営中じゃなかったんですか。座るにいられるか。写真は撮らなくていいんですか。お前ら早く着替えろよ。何回見たら気が済むんだ。もう50回は見てるんだな。いいじゃん別に。どうも、トーニチです。来たよ。
まあそう嫌な顔しないでよ。ファンなんだからさ、少しだけ取材させてよ。きー、この前とは大違い。まあそう言わずに。はい、そのまま。どうだい、カイドウ君調子は？いいですよ。アスナロ君は？え、僕は、その、バッチリです。あ、そう。ところで、今日の対戦相手の浅川学院だけどさ。浅川か。まさかあいつらとやるとはな。そうですよね。浅川って言えば、喧嘩でも一二を争う進学校ですからね。それがここまで来るなんて思ってもみませんでした。だから俺たちも奴らをマークしてない。いや実は彼らは桜校の方たちじゃありませんか。はじめまして。僕たち浅川学院の者です。今日の試合どうかよろしくお願いします。いえいえこちらこそ。今日は胸を借りるつもりで頑張りますから、どうぞよろしくお願いします。勝ってるぜこりゃ。チンチクリンでさ、運動神経もなさそうなやつばっかりだぜ。それにちょっと抜けてるんじゃねえの。こらお前ら。ああ、え、桜子を相手にペコペコ頭下げてんじゃねえ。なんだありゃ。浅川のユニフォーム、この人も選手なのか。おめえがピッチャーのアスナロか。あ、はい。おめえの自慢の剛速球はこの俺が全部場外に叩き出してやる。覚悟しておけ。手が潰れちゃうよ。リキア、ダメだよ、相手を挑発しちゃ。さ、行こう。失礼しました。必ず打ちのめしてやる。リキア。だと、あの野郎。なんてすごい握力だ。今のがチーム打率1割そこそこの浅川学院を県大会ベスト8まで引っ張り上げた男、坂口リキア。坂口リキア。浅川はここまでの4試合を1対0か2対0で勝ってきてるが、打点は全て彼が叩き出しているんだ。なんですって。ビビることはねえよ。チーム打率が1割ってことは奴のワンマンチームだ。あいつさえ抑えれば楽勝さ。だが油断は禁物だ。去年の県予選での彼のデータだ。ま、足元を救われないように注意するんだね。なんて書いてあるんだ。この資料によるとですね、彼は去年の県予選で3回戦止まりとはいえ打点王に輝いています。ホームランは第2位、長打率はなんと9割2分。すげー。アスナロ、これは要注意の4番打者だぜ。でもそれが4番じゃないんですよ。1番。そうか、あいつは自分のバット以外点を取る方法がないことをよく自覚してるんだ。だから坂口は打順が一番多く回ってくる一番を選んだんだ。坂口力也、行くぞ桜子。一番バッターでエースの坂口力也、一体どんな選手なんだ。次回名門第三野球部、僕たちの油断速攻鮮やか浅川学院。